れじゃあ今日の授業も終わりか。お疲れ。概要欄からね、学校の情報やら見れるけど、そこら辺よろしく。Twitter、Instagram のフォロー、チャンネル登録よろしくお願いします。お願いします。それじゃあ皆さん、次の授業でまたお会いしましょう。お会いしましょう。よいしょ。レッツプレイお遊び。